うん。初戦の先発が有力視されるコール。昨シーズンサイ・ヤング賞を獲得した絶対的エースです。うん。そしてチームトップの16勝を挙げたドロン。うん。ポストシーズン9試合中6試合に2人が先発し、うん。勝利に導いてきました。うん。あの松井秀喜さんが MVP に輝いた2009年以来のワールドチャンピオンを狙うヤンキース。ドジャースとのワールドシリーズは43年ぶりです。初めて対戦したのは1941年。開幕戦には伝説のメジャーリーガーベーブ・ルースもスタジアムを訪れていました。メジャーリーグ史上ワールドシリーズで最も多く対戦している組み合わせでもあります。初対戦の行方を決定づけ